こちらはその去就に注目が集まっているタケル選手。これはいくつかのキックボクシングのニュース系ツイッターからの情報で、ワンのチャトリー代表が発言したものとして紹介されてまして、いきますと短いものなんですが、タケルが日本レベルにとどまらずにグローバルに行きたい場合、そのステージにとどまるだけではない場合、私はオープンですと。はい、このようにタケル選手を受け入れる気持ちがあることを明かしました。で、さらにそのことに関して、今ワン 56.4 キロでやってるストロー級チャンピオンのジョナサン・ディベラー選手が、ワンチャンピオンシップで彼と戦えたら光栄です、やってみようチャトリと、タケル選手に対戦要求いたしました。ジョナサン・ディベラ選手といえば、それまでキック10勝0敗でワンに来て、その前にボクシングもやってて、でワンで中国の那須川天心選手と呼ばれていた神童、こちらね、ジャン・ペイメン選手を判定ながら破っておりまして、パワフルだし技も多彩で的確だし、これにはタケル選手もさすがに反応するんじゃないでしょうか。その試合見てましたけど、めっちゃめちゃ強かった。はい、でもやっぱりチャンピオンクラスの選手と、まあチャンピオンとかいきなりやれるっていうのも盛り上がりますね。試合はタケル選手次夏ぐらいと言っていたので待ち遠しいです。でタケル選手といえば、今やロッタン選手ということで、ロッタン選手の方はですね、ワンのフライ級のキックボクシング、今チャンピオンがスーパーレッグ選手で1位がロッタン選手、ここのタイトルマッチが3月25日に昨日決定いたしました。ちなみにワンのフライ級の今のはキックボクシングで、ムエタイの方のチャンピオン、こっちはチャンピオンがロッタン選手で1位がスーパーレッグ選手と、先ほどとテレコになっておりますので、今回の結果がどうなろうとこっちもやるかもね。こちらは那須川天心選手の動画で、タイトルはなんと YouTube やめますというもの。つい先日チャンネル登録者数100万人突破し、記念ライブをやったばっかりだったのに何があったのか。那須川天心選手、 YouTube 始めて2年、ラストの半年はほぼ更新してなかったが、100万人いった、自分の中でやりきれたという思いがある。しかしこの投稿をもって YouTube の活動を終わりにしたいと思う。でも友達のチャンネルとかには呼ばれたら行く。認知度をもともと高めたくて始めたが、ザマッチでたくさんの人に知ってもらえた。ザマッチを経験してみて、自分の言動で人の心を動かせるというのを知って、それをより良い方向にしていく存在になりたいと思うようになった。ニュース記事とかで真意と違う部分を切り取られるのも好きじゃないので、これからはチーム天心というファンクラブという形で YouTube の名前を変えて、試合前の様子などをドキュメンタリータッチなどでは不定期で上げていきたいなとは思っている。これまでは自分のことをまとまって応援できたり、こっちもファンの人に投げかけたりする場がなかったので、ファンクラブを作って全員を幸せにするというのは、はっきり言って無責任なことだと思うので、できもしないので、僕のことを応援してくれてる人を僕も応援したいと思いますと。そしてボクシングの方は自信を持って絶対に活躍できると自分で思っているので、安心しててほしいですということです。なので今のこの那須川天心チャンネルがチーム天心チャンネルに名前を変えるということかな。あと悪意のある切り取りにも少々うんざりしていたようにも感じましたね。はい、ここはガチでボクシングに俺はかけるぜと、そういう決意表明のような。 YouTube みんながやり始めの頃はそんなことやってないで練習しろとかの声も結構あって、でも空いた時間にやってるだけだから別に大丈夫だよとか、そういうやり取りがあったんですが、いつの間にかやってるのが当たり前みたいになっていきましたが、那須川天心選手はそこを考えて本業のために YouTube 一抜けといった感じでしょうか。続きまして、こちらはまず2週間前、京口博人選手が友達の井上尚弥選手と新年会としてご飯に行った時の話としまして、井上尚弥選手、みんな俺の話 YouTube でしてるからロイヤリティもらわないとね、かっこ笑いと。そしてガウン、ファイトパンツなどに入るスポンサー料の値段も聞いたが、えぐい。フルトンは168センチでリーチ179センチ、井上尚弥選手は164センチのリーチ172センチなんで、サイズを気にして
体を現在作って大きくしているところ、そしてバンタムで4団体統一したにもかかわらず自分にそれだけでは自信が持てないと言っていて、でもスーパーバンタムで4団体統一できれば自信を持てると思うと言っていて、その4団体統一にかける思いは尋常じゃないと思ったと。そしてカシメロについてはメディアにはやる意味がないとか言っていたが、強いと思うよ、ネリとカシメロでもカシメロが勝つと思うと言っていたと。そしてファイトマネーの保証額が決まっていて、それも聞いたが目ん玉は飛び出そうになったと。そして逆に欠点を教えてくださいと言われた秋吉選手、と考えて、時間にややルーズで5分ぐらいは遅れることはあるが、とにかくうまめで、今回の井上尚弥選手との新年会の時も店がここで何時でとか何回も連絡が来たと。そして秋吉選手の奥さんアキマックスさんについては、アキマックスさんがもともと SNS 活動をしていたので井上尚弥選手そもそも知っていたそうで、いとこのコウキとこの子面白いねとか話してたんだよねと言われたそうです。はい、そしてここからが3日前の京口博人選手と畠山さんと竹原慎二さんのコラボで、渡嘉敷さんは今回はお休みで、竹原さんは井上尚弥選手の VS フルトンは余裕でしょと。バンタムとスーパーバンタムでは 1.8 キロの差があり、井上尚弥選手は普段 62.3 キロで試合では10キロ落としている。畠山さんは落としてて苦しい10キロなら階級上げた方がいい、フルトンの戦い方は井上に勝てる戦い方ではない、基本下がりながらロープを背負いながらで馬力のある選手ではないから。そして畠山さんと竹原慎二さん揃ってフルトンに勝って、さらに年末2団体のベルトを持つアフマダリエフに勝っての今年中での4団体統一できちゃうと思うと。今まで4団体統一のチャンピオンは9人いて、全員井上尚弥選手より階級が上、それを階級下の井上尚弥選手が全部 KO でやってのけちゃったんだからねと。そして井上尚弥選手がバンタムの4団体統一しても自分に自信がないと言っていたという話を振ると、竹原さんは謙虚すぎる、畠山さんはでも試合は一発勝負で何が起こるか分かんないから怖いっていうのはあるんだろうね、人間ってそういうもんだよと。お互い性格出てるなと思いました。そして京口博人選手も今回ライトフライからフライに上げるともう決めていて、通用するかなとちょっと不安でと。そして京口博人選手の結婚の話になり、竹原慎二さんはうちはこれまで何回も離婚の話もあったが、今は子供たちも巣立って二人きりなのですごい仲がいいと言ってました。そして竹原さんが去年木梨憲武さんと安田成美さん夫婦に会ったが、めっちゃラブラブだったそうです。そして竹原さん、京口博人選手とケンシロウ選手の試合前、実はケンシロウ選手有利かと思ったが、京口くんはめちゃめちゃフレンドリーなので、まあ期待も込めて京口くんにと言っていて、はい、個人的にちょっと下駄履かせていたみたいです。まあしょうがないかな、これはぶっちゃけチャンネルだから。そして京口選手 VS ケンシロウ選手戦を自身で振り返り、ガードを固めて足を止めてという作戦で行ったが、それでダメだったが、足をもっと使って軽快にやっていたら逆にもっと悲惨なことになっていただろう、パンチはジャブは想定内だったがストレートの精度が想定外だった、こっちとのジャブの相打ちでもっと崩れていくと思ってパンチを出していたが想定を上回られて、どう打開しよう、どう打開しようと思ってるうちに5ラウンド目に顎を打ち抜かれて負けてしまったと。その前に一瞬京口選手が巻き返し、しかしなかなか行かず、そこでケンシロウ選手も体を休めてしまったという展開がありましたが、あれについてはケンシロウ選手の細かいフェイントがあって入っていけなかったんですと言って終了です。続いての話題です。こちらはポール片山さんというフリーランスビデオグラファーという方で、入れ墨たくさん入っていて長髪で洒落た方で、現在34歳、キングレーナー選手と YouTube で対談しておりますので、そちらの模様を
片山さんが出すファッションブランドのイラストをキングレーナー選手が描いているそうです。でここから Q&A でインスタに来たものを片山さんが代わりにということで、最初の質問はいくらですか、そして同じ方でやりたいです。でキングレーナー選手は DM にもそういうのが来る、ファンは男が8割と、そして好きな男性のタイプは優しい人、どこに行けば会えますかには渋谷、ハーレムとか、格闘技の試合はオファーはないが出たいと思っている、戦いたい相手は特にこだわりとかはない、片山さんは平本蓮選手のファンとのこと。肌が綺麗なのは普段から化粧をしないことと、いつも運動をしているから。ブレイキングダウンについては格闘技の試合でも負けても面白いからってまた試合組んでもらえる選手もいるし、キャラ勝ちしてるだけだから仕方ない。自分のキャラクターについては天然でやっていた、クマちゃんも可愛いと思って持っていただけ、ブレイキングダウンからオファーが来たらギャラと相手次第。そしてこれ私ね、女性の性的なやつはこれまで生々しい系は全スルーしてきたんですけど、今回のこの動画のタイトルが元ライジンファイターのキングレーナに AV 出たのか聞いてみた結果というもので、キングレーナ選手本人もこれを了承して質問を受けているのでやらせてもらいますと、まず流れとしては片山さん、正直これ以外の質問どうでもいいと思っていたし、これまでの質問も本当興味ない、これだけが聞きたかった、ここまで飛ばして見てる人もいるぐらいでしょとズケズケと、見ててドキドキするわ。キングレーナ選手は今までその話一切触れてきてない、めんどくさい、触れないようにしてきた。え？言うの？言わなきゃダメ？うん、実はさ、処女なんだよね。26年そういうことはしたことないと言うと、片山さんタガが外れているようで、でもさ俺昔仲いい人にライジンファイターのピーって人とキングレーナが SEX したって聞いたんだけど、関係者からさとしまして、キングレーナ選手が取った行動がそれダメやんと言って片山さんにタックルしておりました。そして片山さん CBD とか麻の製品事業に参入したいと思っていて、キングレーナ選手がデザインしたキーフ君というキャラクターもマリファナをキャラクター化したもののようです。はい、以上になります。っていうか元ライジンファイターのキングレーナとタイトルにありますが、もうライジン出ないのかな。そして26歳なことに驚きました。続きましてこちらは UFC 参戦目も見事快勝した平達郎選手なんですが、その後平達郎選手の公式ツイッターが帰国チャレンジ失敗と投稿、何かやらかしてしまったようで空港で足止めを食ったか。それに対して岡田亮選手がめちゃくちゃ強くなってて感動したけど、格闘技以外の面は相変わらずポンコツで安心するハートと。でもその後平達郎選手ただいまとツイートしているので無事帰っては来れた模様で、岡田亮選手がブログに文章で自分の役目今の思いというものを投稿してくれておりまして、詳しくは読んでいただくとしてざっくり言いますと、自分は達郎のセコンドにはバカンスで行っているわけではない、勝たせるサポートのために行っている、だから仕事が終わればさっと帰国する、慣れ合いで行くのは恐ろしいこと、そして現に自分は自分より優れたコーチが世界に存在するということは知っている、この目で実際にも見てきた、だから二人はとても人が良くて大好きだが、そういう人物にもし出会ったら迷わずその人たちを選んでほしい、これは勝率の問題だしお互いのプロとしての話でも、もちろん話をいただければ全力でそれに答えますという深いつながりが感じ取れるとてもいいお話でした。なので岡田亮選手、仕事のために一足先に帰国と言っておりましたが、そういう関係の区切りのためにもした選択だったのかなというふうに思いました。本当に最高のチームや。そしてその同じ大会の中でのロードトゥ UFC 決勝、
柔術出身の風間俊臣選手が中村凛也選手に対してゴング、開始速、打撃で挑んだことについて師匠の大沢健二さん、まずこのように語りまして、ここまでは昨日までのおさらいになるんですが、行かせていただきますと、風間が打ち合いに行ってそこで秒殺で倒れたのは勝負しに行った結果で、柔術家がトップレスラーに打ち合わない距離からタックルに入ってテイクダウン取れるわけがないし、柔術家がレスラーに負けるときは遠い距離からタックルに行ったときで打ち合う気持ちを持てなかったら負けると思っている。日本の選手が世界で勝てないのはそこが原因だと思ってて、倒せなくても打ち合う気持ちを持たないとグラップラーは勝てないし、勝負しに行ってテイクダウン取れる距離に入る前に倒されたら仕方ない。だから打ち合いで倒されない技術は必要だけど、そこが難しい。まだ僕らとして足りないのがあの結果。日本で UFC のランキングに長くいた水垣は打撃が特別強いわけでもなかったし、組技が特別強いわけでもなかったと俺は思ってて、そんな水垣が UFC で勝てたのはどの試合も必ず打ち合う距離に入ってたし、打ち合いを避けずに打ち合ってテイクダウンに行ってたからだと思う。水垣のメンタルはとんでもなかったけど、と。で、このことに関しましてジョビンさんも持論を展開し、2人意見が食い違い激論へとなっていきます。ジョビンさん、グラップラーは打ち合う必要は一切ない、打ち合う距離じゃないとテイクダウン取れないって、そもそも MMA のタックルのやり方を勘違いしていると思う。タックルが遠いと思う。でもそれは打ち合いの距離からやった方がいいっていう話ではない。明日自分の動画ジョビンテクニックで説明するね。大沢健二さん、世界のトップどころで打撃出さないで組んで勝ってる選手いないでしょ。ジョビンさん、打撃は出さないと話にならないですが、打ち合う必要はないと思います。打撃出すのと打ち合うのは全く違う。そもそもタックルをその場で入ると思ってるから打ち合う距離に行かないといけないと勘違いしてる気がします。明日動画出すんで見ていただけたら嬉しいです。で、一般の方も、もちろん打撃は必要だけどわざわざ打ち合う必要ないよねってことなんじゃないんですか。大沢健二さん、それに対して、みんな最初はそう思ってるし、できれば打ち合わないで組めるなら組みたい。だけど打ち合う気のないパンチで入ってきても距離が遠くなるし、タックルに入るためのパンチなんか相手にバレて怖くないから、レベルの高いレスラーで打撃ができる選手には切られてきてるという。それはもうすでに何周もした話。それに対してジョビンさん、まさにこれとしまして、カムザット・チマエフ選手が打撃のフェイントだけ見せてさっとタックルを取ってしまうという動画を添付しまして、打撃は見せた方がいいけど全く打ち合う必要はない、これの入り方の説明を明日したかった。ただただパンチを見せてタックルに入ってるように見えると思うけどそうじゃない。大沢さん含め俺にムカつく人がおるのもわかるんやけど、反論も受け付けるから俺の理論も聞くだけ聞いてほしい、と。青木真也選手は、ああ、いくらムカついてもここに触ったらダメなんですよ。うんこ濡れになっちゃうよ。大沢健二さん、先輩、ありがとうございます。悔しいっす。大沢健二さんとアベマで一緒に実況を担当している西達彦アナウンサーは、大沢健二さんは元 WEC 選手。当時の WEC は事実上の軽量級、世界最高峰で、そのまま WEC が UFC 軽量級に移行した経緯がある。だから私の中で大沢さんは元 UFC 選手、世界最高峰の舞台で現役を戦い、今は指導者として世界と戦っている。少なくともその舞台に挑戦していない人の話より圧倒的に説得力がある。大沢健二さん、それに対してありがとうございます。そしてさらに大沢健二さん、試合中のメンタルはすごく難しくて、普段打撃のできる選手でも組み勝てると試合で思うと打撃でいけないことが多いし、打撃で行こうと思うと組めなくなることが多い。それができる心のバランスを見つけるのが難しい。バランスを崩すと組むはずの選手が打ち合うし、打ち合うはずが組んでばかりになったりする。指導者は選手のできることできないこと、性格、技術を覚える時間、いろんなパターンを考えてやってるので、 SNS などで見るファンや指導者をやったことのない選手や
元選手の意見のほとんどは理想の形を言ってるだけで、その選手が習得するまでの時間や性格的に合うか合わないかなどの特性を知らない意見が多いと。するとそこに大沢健二さんが現役の時、川尻達也さんなどとチーム黒船としてみんなでより集まって練習していたところのリーダーの山田武史トレーナーが、そんなもんすよ笑いとコメントを残し、大沢健二さんは、普段は気にならないんですが、自分が傷ついてる時はめちゃくちゃムカつくんです。指導者は難しいみたいなことを公で言ったら完全に負けですよね、恥ずかしいですと。さらにそれに対して山田トレーナー、私があなたたちを教えていた時、打撃で勝てば絶賛され、打撃重視になりバランス崩せばお前の責任だと言われ、僕がタックルできるのも関係ないんすよ、要は結果になっちゃうんですよ、現実が全てなんで。でも練習を一緒にやって、そこまで家庭を共に過ごしたのも現実ですから大丈夫っす。それに対して大沢健二さん、マジでやっと最近になって山田さんにいろいろ迷惑かけたことやありがたみや苦労などが分かりますよ、本当にありがとうございますと。という流れになってきております。でも2人とも言いたいことはちゃんと言って、その上でノーサイドにできる性格だと思うんで、これは興味あるんで、大沢健二さんの格闘技通通信ででもいいので対談して討論してほしいですね。とりあえず本日上がるというジョビンテクニックを楽しみに、皆さんも待ちましょう。打ち合わずにタックルで取る方法ですね。そしてそのジョビンテクニックについて、久保裕太選手の弟の久保健二さん、18歳の時のムエタイネーム健二総選チャイことチャイがですね、この間久保裕太さんがジョビンテクニックいつも楽しみに見てるって言ってたよと投稿すると、ジョビンさんそれに対して、じゃあそろそろ久保兄弟と和解したい、もうあのこととかあのこととかのことは言わんから仲直りしよと。久保健二さんそれに対して、裕太さんどうする、ジョビンと仲直りすると、久保裕太選手にメンション送っておりまして、でさらに一般の方が、久保よりサラミチャンプと仲直りするのを勧めますと、ジョビンさんそっちとも仲直りしたいと、はい、ジョビンさん案件たくさん抱えております。ふうということで、今日はヒートアップ系が続きましたので、ここで一度クールダウンということで、明石家さんまさんのツイッターのボットというのがありまして、ボットってなんだろう、自動で明石家さんまさんの過去の発言などを切り抜いて、まあ投稿しているみたいな感じかな。股間を堀井翼選手と所秀夫選手もフォローしているので、同じものを見たかと思います。こういうものがありました。弁当を食べるとき好きなおかず最後に食べるやつ、テクニシャンやで明石家さんまということで、多分これ言葉違うでしょ、最後のテクニシャンのところ、はい、これで当てはめると、でも私もテクニシャンということになりますね。続きましてこちらは3月25日のディープ対戦カード発表です。まず先日誕生日を迎えたばかり、我らの川名店長勇気選手 VS 伝統派空手出身ブレイブジムの野村俊太選手、そして警部ジム宮城俊介選手 VS 盆栽呪術ライジンで警部ジム原虎鉄選手を下した内山拓磨選手、因縁ありますね。内山拓磨選手はツイッターで、警部狩り第2弾強敵ですが勝ちます、ご期待くださいとツイートしております。そしてディープ元バンタム級チャンピオン DJ 大輝選手 VS 井上直樹選手らと同じセラロンゴファイトチームの柏村仁之介選手、一つ前は宮城俊介選手に勝利しております。そして伊沢聖華選手の弟風賀選手 VS 小牧根隆弘選手、ここは12月に組まれてた試合が風賀選手の怪我により流れたものの組み直しになりますね。そして寝技の萌ちゃんこと須田萌エリー選手 VS 割れた腹筋がトレードマークワンウォーリアーズからディープに帰ってきた桐生優子選手となっております。ちなみに中井凜選手と栗山葵選手がメインの2月18日のディープジュエルズのチケットはすでにもちろん完売、追加で立ち見席を販売するとのこと。中井凜選手が出るとなればそりゃそうよ。青野光選手 VS 系統ロータス選手の試合もある大会ですね。そしてこちら何やら熱い展開になってきております。ちょっとそのまま読ませていただきますと、日本国内の7つの MMA プロモーションの合同新人王決定トーナメント JMMA ルーキーズカップが
グラチャンの首都圏の3月19日、5月14日、10月8日の3大会にわたって初開催されることになった。2月7日に東京で開催発表記者会見が行われた。参加団体はシュート、ディープ&ディープジュエルズ、グラジエーター、グラチャン、ファイティングネクサス、ワードック、ケージファイト、格闘ドリーマーズ、カッコ X ファイト。会見で参加発表されたパンクラスは不参加に変わっている。トーナメントは男子のフライ級とフェザー級の2階級で実施される。各団体が送り込む選手は後日発表される。2002年からシュートは新人王トーナメントを、ディープはフューチャーキングトーナメントを実施し、他の5団体含めた各団体でルーキー同士の試合が常に行われているが、団体の枠を超えての合同トーナメント開催は日本の MMA 史上初となると。でさらにバウトレビューさんのツイッターではこのような追記も。あくまでもパンクラスはこの JMMA ルーキーズカップに参加しないというだけで、もっと上位勢の行き来とか参加各団体との交流はこれまで通り継続するでしょう。開催期間の3から10月はパンクラスのネオブラッドトーナメントとも重なりますしね、とこのような気遣いも見せております。はい、これはとても楽しみなトーナメントになりそうですね。やる気のある選手たちはオーディションメイン系団体よりこっちを目指した方がかなり良さそうですね。そして平本蓮選手の昨日のツイート、地元が同じで子供の頃試合もしたこともある格闘家の誰だと思いますか？はい、堀内優真くんと3年ぶりに会って積もる話もたくさんあって、昨夜は酔っ払った笑いと同じ足立区系ファイターですね。ゆうまくんは昔から格闘技に全てをかけてアメリカに移住してやってるんだけど、本気で生きてる人はやっぱり面白い。日本のライジンでもゆうまくんが見たいと。はい、なるほど、堀内優真選手のライジンっていうことももしかしたらありえるかもしれませんね。で、平本蓮選手のライバル、同階級でもある堀江義則選手も堀内優真選手とは仲いいんですよね。アメリカ行った時の同室のベッドの確か上と下とかの関係で、いろんなつながりがあるようです。そしてこちらはスダリオ剛選手、約1年ぶりのエクストリームクートワとアメリカに飛んで修行に行ってるようです。ヘッドコーチのエリックはじめ他のコーチ陣やファイターの皆さん迎え入れてくれてありがとうございます。そして1年半ぶりにチャンピオンに会えた。このチャンピオンっていうのはフランシス・ガヌー選手のことで、ツーショット写真も公開しておりまして、スザリオ剛選手よりさらに一回り大きいですね、ガヌー選手。これは強いわ。今日は練習初日、日本に帰るまでみんなから技術だけじゃなくいいエネルギーをもらって強くなって帰りますとのこと。でそのガヌー選手の方は Who's next? 誰と決まるかなとしまして、タイソン・フューリー選手、デオンティ・ワイルダー選手、アンソニー・ジョシュア選手の写真を添付して投稿しております。次はやっぱりボクシングのようですね。そしてまさかの敗戦で皆さんも少々心配していたことと思います。木下優作選手、昨日は平達郎選手と NFL を見まして、その後ツイッターで、帰ります、少し休んでまたアメリカに戻ります、もう同じ失敗はしない、まあ見といてよと決意を新たに。これは気力充填されたと見ていいんじゃないでしょうか。そしてこちらはライジンガール濃すぎるピンク担当、ラブひなことみんなのひなのさん。はい、世間ではあまりもう話題にしてる人いないかもしれないんですが、私は好きでずっと追っておりますね。昨日はなんとこのようなツイートをして世間をそれこそ震撼させました。名古屋錦のキャバクラって…プリティのジュリアちゃん以外可愛いと思う人素直に一人もおらんと。はい、これは他のキャバクラ店に喧嘩を売ってるっていうことなのかな。で面白かったコメントは、常にファイティングスピリッツ忘れてませんねというのがありました。はい、確かに。他にはですね、なんかこの子臭そうと投稿がついて、それに対してフローラルの香りですと返しております。はい、というわけで本日は以上となります。今日はこれですね、実際のニュースでこういうものがありまして、女性9人と一夫多妻生活を送る渋谷容疑者74歳、妻を使い10代女性を自宅に誘い出し、 UFO だとする映像を見せ、あなたは宇宙人に連れ去られ皮を剥がされ食べられるなどと長時間にわたり脅し、死を回避するためには私と性交するしかないと
マインドコントロールして抵抗できないようにしていたと見られます。女性はこの容疑者から警察に話したら助けられなくなると口止めされていたが、家族などに説得され警視庁に相談し事件が発覚したというもので、で、Z リーさんもよくこんなんで洗脳できたなとツイートしてて、貴健心選手もそれに爆笑絵文字を押してまして、私実はこれの専門家なんですよね。はい。この渋谷容疑者って前にもやらかしてて逮捕されてて、で、その時からスキンヘッドの、まあ、おじさん、あのね、ベルセルクの元ネタになってるヘルレイザーの魔導士みたいな見た目なのに、その時は女性11人と共同生活してて、今は9人ってなってましたね。2人減ってますね。で、新規の女性を勧誘して、その時も脅迫した疑いで。で、ここから私が知ってること。この渋谷容疑者、実はですね、好みはバブルの頃のジュリアナ系ミニスカファッションで、女性全員にその格好を当時からしてもう古かったんですがさせていまして、多分自分が若い時の思い出なんでしょう。で、みんながバイトとかしてて一つ屋根の下に住み、給料の半分を入れさせて共同生活、多分自分は働いてないんで11人を囲っている紐生活というふうになりますね。かなりまあうまくやっているのかな、どうなんだろう、そんな人生もあるって感じかな。で、大きなベッドが部屋には一つ床に置いてあって、肝心のそこで特会引っかえいいことをしてるかどうかについては、渋谷容疑者、女性にそれは失礼になるので言えない、黙秘と警察でも何そこだけ急に紳士決めとんねんと。で、あとはそこにいる女性全員と一度結婚して席を抜くっていう、なのでこれは儀式のようなものなのかもしれませんが、そういうこともしてます。で、その時17年前、無理やり勧誘されたという人の顔が当時のニュース映像で出ていて、私見ましたけど、昔さんま恋のから騒ぎに出てたホーマンまどかさん覚えてます？はい、あの方に似ていたと記憶しております。なのでってこともないんですが、ちょっと占いとか信じそうな顔つきの人を選んで声かけたりして勧誘していたのかなって当時思った覚えがありますね。で、この渋谷容疑者、催眠術で洗脳していくってパターンで、このホーマンさんも暗い部屋に連れ込まれたとか言ってて、実は女性をですね、一発で落とす魔法の呪文があるって豪語しておりまして、そのフレーズを言えばマジで落ちるってやつ。はい、知りたいですよね。私それ当時聞きました。はい、当時ですね、自分で調べてそこまで行き着いたんですよね。なんですが、本当に頭を絞ってもダメ、こればっかりは思い出せない。こうやって人に喋るって分かってたら覚えてたんでしょうけど、勝手に一人で知的好奇心で行き着いたやつなんで、その時見て、ああそうなんだと思って終わっちゃいまして。でもね、ラミパスラミパスルルルルルとかダチュラとか、そういう特に何にもないやつです。へーみたいな、聞いても、はい、アチョンパラピンチョペッポみたいな、なんかそんな感じのやつで、これをなんか警察の取り調べで言ったんだみたいな感じ。うん、はい。だからそれじゃない、本当は洗脳の方法があるんだけど、それは言いたくないから、まあ別の理由としてとりあえずこれをまあ説明として使ったのかなとか当時思いましたね。はい。あと当時本妻がね、渋谷容疑者と同い年ぐらいの人だったんですが、現在は43歳の女の人に本妻が変わってて、まあ何か変動があったようですね。はい、こちらからの報告は以上となります。多分警察にもうすでに目つけられてるんでしょうね。ラミパスラミパスルルルルル、また聞いてね。